はい、皆さんこんにちは。役者で歌手としても活動してます、江藤彩です。皆さんお元気ですか？私は元気です。毎日ですね、お家にいる時間を私なりにいろいろ普段できないこととか断捨離とかこうね、いろいろコツコツ頑張って楽しんでます。さて、今日の江藤彩の独り言テーマはなんとハンモックが届いたぞ、イエーイということで、私ね、ハンモックがね欲しかったんです。 SNS でもねつぶやいたんですけど、この引っ越したばっかりなんですけどね、天井が高いので天井にハンモックをぶら下げたいっていう夢がありまして、それをつぶやいたら、なんとこの私のね講演会っていうのがちょっと、ね、地元にあるらしいんですけど、ね、その方からなんと使ってないハンモックあるから使ってくれって今日届いたんです、イエーイ。なので頑張って一人で組み立ててみたいと思います。レッツラゴー。よいしょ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 。これ結構大きいです。重くって大きいんだけど、とりあえず開いてみたいと思います。これ結構頑丈だね。よいしょよいしょよいしょ。何色かな。いや、めっちゃ楽しみなんですけど。よいしょ。よいしょ。あー、すごいね。めっちゃ派手な黄緑だ。いやー、すごい派手だな。いやー、どうかな、白っぽいのが良かったんだけどな。いや、でもちょっといいかも。うん、とりあえずいいね。なんかご機嫌じゃないこれ。いやー、ちょっとワクワクしてきた。よいしょ。重たいよ。さあ、普通あれだよね、男の子の仕事だよね。やっぱりね、こうビーチとか行ってさ組み立てくれたりするんでしょうね。なんでこんなギリギリなの。汗出るんだよ。よいしょ。よいしょ。これさ、床傷ついちゃうかも。なんか引かないとね。よいしょ。ちょちょ。重たい。こんなの部屋に置けるのかな。よいしょ。ほう。すごいね。カメラの三脚みたい。段ボールしかないと、あ、やばい、傷ついちゃった。段ボールだ。よいしょ。よし、とりあえずこれでこれでいいかな。どういうことこれ。私ね、腱鞘炎になって引っ越ししてる時からさ、重たいもの持ってるから、なんかね、右手がね、腱鞘炎で重たいもの持てなくなっちゃったんだよ。いやー、誰か手伝いに来てほしい。誰か来て。
なにこれ、わかんない、なにこれ、説明書とか読むの嫌いなんだよね。なんかとりあえず開いてみてさ、こわ、わかんないな、全部。埋めて直そう。ちょっと待って。でも絶対なし。しょうがない。もう疲れたよ。え？さっきさ、トリセツみたいなのなかったっけ、白いやつ。あれさっきあったよね。あるわ。ゴムのついたバーを下向きに置き、親切。わかんない、誰か助けてください。持ってかないよ。熱い。え？今つけた。ちょっと見たいの見えた。ちょっと。何て？この。よし、わかったぞ。ハサミ、ハサミ、ハサミがない。私ね、実はこう見えて、っていうかもうどう見えてるかわかんないんですけど、不器用なんです。不器用すっから、こうよし、ここに引っ掛けるんだ、引っ掛けるんだ、よし、わかんない、段ボールいるわ。段ボール、ちょっと汚い。やばいね、これ雨ざらしになってた段ボール汚いけど、まあいっか。よし。よし。これ。これ。とりあえず引いとけばいいし。よし。オッケー。よし。次に反対もね。めっちゃ時間かかるよ私ね。いやでも一人でやるって決めたから頑張るよ。
いや、本当にね、プリプリ大変。は？何こと？かんない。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 すごい。いやー、ごきげん、ごきげん、ごきげん。やった、よし、よいしょ。これね、海とかでね、多分使うやつだろうね。私、あの、釣ってるハンモックがいいって言ったんだけど、まあね、まあまあまあ、そこはせっかく送ってくれたからね、これを使わせてもらおうじゃないの。いや、嬉しいですね。でもね、こんなね、ハンモックを東京に住むね、こんな時期に送ってくれるっていう素晴らしい人がいるもんですね。感謝感謝、ありがとうございます。よいしょ。あ、なにこれ、え、なんか開きすぎじゃない？いやー、なんかちょっとやだ、開きすぎじゃない？これさ、開きすぎか。ほうほうほう、分かった。もうちょっと、よし。開きすぎじゃん。もうちょっと、お好みにさ、できるって書いてある。これでいいか。え、見えるかな。なんかもうちょっとさ、沈んだ方が良くない？よいしょ、よいしょ、よいしょ、もうちょっと、これ映んないよね、ちょっとね。なんかさ、もうちょっとさ、よいしょ。あー、あれで、大丈夫かな。あ、なんかボキボキいってるよ。すごいですよ、もう海のようになっちゃったから。いやー、クロスとかね、もうコーヒー汚れちゃったし、フローリング傷ついちゃったから、ごめんなさい、ほんと自分で後で直します。
すいません。はい、こうやってね、ハンモックでコーヒーが飲みたかったの。これのおかげでコーヒーまみれになっちゃいました。はい、どうなんだろうね、この部屋にこの大きさ、ちょっと大きいよね。どうかな、これ。あ、でもね、かなりこれバランス感覚がいるから怖いかも。もう周りにねコーヒー置いとかなければ大丈夫だから。よし、うん、なかなか寝心地はいいかもね。うん、ゆらゆらと揺れて、よし。さあ、それでは、それでは皆さん、ごきげんよう。